そうだ。来たわね、エルフィール。調子は良さそうね。はあ。エルフィール、なぜここに呼ばれたかわかりますか？わかりません。実はあなたの成績がアカデミーに認められ、あなたはマイスターランクへ進む資格を得たのよ。マイスターランク？より高度な研究を行う機関よ。成績のいい一部の生徒しか行くことができないの。ノルディス、あなたには2つの選択肢があります。1つはこのマイスターランクへ進み、さらに2年間研究を続けること。そしてもう一つは他の生徒たちと一緒にこのまま卒業することです。どちらを選んでもあなたにとってマイナスにはならないわ。さあ、あなたならそう言ってくれると思っていたわ。大丈夫、今まで通りやればきっとマイスターランクでもうまくいくわ。そうだ、今日はイングリド先生に呼ばれてるんだった。来たわね、エルフィール。あなた、よくもまあここまで成長しましたね。マイスターランクまで行って。エルフィール、あなたの卒業を認めます。今までよく頑張ったわね。おめでとう。卒業したからといってこれで終わりというわけではないわ。錬金術師としてはこれからが始まりなのです。マイスターランクに席を置いた者としてその名に恥じぬ行動をとるように。あなた結構おちょこちょいだから。入学したばかりのあの時の気持ちをいつまでも忘れないようにね。ところであなたはこれからどうするの？ザールブルグにとどまるのかしら？いえ、ロブソン村に戻ってもう一度初めからやり直したいと思います。あそこが私にとっての出発地点ですから。多分今でも私がいた時と何も変わってないと思います。お医者様もいないでしょう。村に帰ったらマルローネさんの真似から始めたいと思います。それから他の町や村を旅して、そしていつかきっと。
しい。